ここよ、うん、いきます、はい、ドゥイン、おお、こんにちは、増田です。さあ、では半蔵係の海斗です。はい、今日はね、一番くじオンラインでございます。おー、これね、通常販売されてた小村ちゃん、わかります？わかります、わかります。メイド服のみたいなのの、はい、3つか4つ種類があって、うん、好きなやつ5000円で1個好きフィギュアしかない。好きなやつ一回も買ったことはないけどね。あ、ほんと？ドラゴンボールで並んどらんだっけ、うん、いやいや、それアピロスさんです。アピロスさんです。あれ、すぐ売り切れるのね、あのくじね、うん。ということで、それのね、一番くじオンラインということでね、今度はね、はい、まどかちゃん、うん、来ました。 A 賞、B 賞、C 賞で、 A 賞がブルーベリーマカロンバージョンということで、これね、うん、はい、オリジナルメイドさん風衣装、うん、メイドさん風なんで、メイドさんではない、ではないの、風だね、うん、で、発売済みのホームランと並べて飾れますってあるんですけどね。で、B 賞がショコラマカロンバージョンです、うんうんうん、で、C 賞がストロベリーマカロン。僕ね、一番欲しいのはこれ C 賞なんですよ。あー、なるほど、ね、カラー的にいいでしょ、なんかゴシック、うん、ピンクみたいな。なるほど、なるほど、なんかいいですよね、こういうのね、うん、あんまブルーベリーとの違いが私は分からんけどね。で、これが1回5072円、税込み。あ、だいぶ違うんだね、服の感じがだいぶ違うんだね。服の感じがだいぶ違う。あ、そうか、ニコさん見えんのか。そうそう、いや、分からんかなと思ったけど全然違う、すごい。ただね、出来はね、微妙ですよね。5000円のフィギュアってなると、まあプライスよりちょっといいぐらいじゃないですか。まあそうですね、立ち位置的に見た感じ、別にそんなに良さそうでもないんですよ、うん、なんかね、ポストカードが2枚ついてるらしくて、はい、こっちの方がいいかなって思います、うん、なるほど。じゃあちょっと行きましょうか、はい、行ってみましょう、はい、買った時に分かるのこれ。あ、この前みたいに、あ、ペリペリ、はい、ランナーちゃんみたいなやつです。何枚いきます？3枚か、3枚、やっぱ3枚なのかな。3枚ってかぶるかかぶらんかの検証しましょうか。なるほどね。この前さ、かぶらんかったじゃないですか、はい、綺麗にね、2つとも、うん、よかった。これが本当にこれかぶらないのかっていう。あー、なるほど。でもかぶるでしょ、くじだから。これ、いや、これ演出じゃないのかな、ペリペリは。でもこれかぶったらおもろくない？連続かぶる人とかいいのかな、ちゃんと出るようになってるんじゃないかなと思うよ。かぶったら公式 LINE でプレゼントしますよ。あ、なるほど、はい、すごいすごい、良心的なことするかな。行ってみましょう、はい。じゃあ僕から引きます、はい、ここ。おお、うん、ショコラ。B 賞、 B 賞でございます、うん、はい、じゃあヒゲさん、はい、おお、責任重大。光ってみるので。おお、そうなんだ、はい、押していいですか。はい、どうぞ。おお、ブルーベリー A 賞。すごい、 C 賞が出ない。お願いします。よし、任せて。 C 賞が欲しいのにな、 C が出ないな。ここよ、うん、いきます、はい、ドゥイン。 A 賞かぶった。かぶったよ。僕 C 賞一番欲しいのに、 C 賞一個もないよ。 A と B だけ。かわいそうじゃないか、これ。ブラウザバックで戻ったらいいんじゃない。いや、ブラウザバックで戻って、やっぱかぶるんだね、ほら。かぶるんだ、演出じゃない、かぶるんだ。これやばいよ、これ。これでもどうするの、ね、そしたらさ、 A 賞、 A 賞、 B 賞。え、そしたらさ、もう一個買いたいって言ったら、もう一回購入できるの、これ。もう一回購入できます。あ、それはできるんだ、うん、追加購入は。あと2つ買うか、どうする。2つ買う、2つ買うか。あ、プレゼント用にもうあえて、うん、いや違うんですよ、これ2つね、2つやけど、はい、この前のドラクエウォークあれやん、はい、ドラクエウォークね、あの後撮影せずに4万ぐらい課金してるんですよ、はい、だから10万超えてるんですよね、はい、で、これでももう2万5000円相当金使ってる、東京来てから。そうです、まあ東京にいなくても使ってる金だけど。まあそりゃそうやけど。まあいいや、それぐらいだったら全然いいよ。よし、 C を、はい、C を出してください。 C 出せよ、チョウさん。俺の A、B、C、ここです。ここ、はい、はい、どうぞ。 A、B、C で並んでんだ、うん、お、 A、 A だ。3個目、どうしてくれるんよ、お前。ここ行こうか、ここ行きます。おー、よし、来た、よかったね、2枚引いとって。よかったね、よかった、よかった、これ出た。これ3月届くらしいんですよ。はいはいはい、うん、でもね、窓巻き1回見た方がいいです。でね、言うのはなんですけど、はい、こういうこと言うとね、僕、本当にアニオタカみたいに言われるんですけど、考察とかあるじゃないですか、はい、あれものすごく嫌いなんですよ。あ、そういう考えたくないんですよ、うん、古畑任三郎みたいな、うん、ああいうなんかそのミステリーものを考えるのは得意なんですけど、うんうん、だからっていうか好きなんですよ。だから頭を使わず見る、見たいっていうわけじゃない。あ、そうそうそう、けどっていうことですね。けど、そういうこと、純粋に楽しみたいと。そうでね、いろんな伏線が張ってあるわけですよ、うんうん、で、最初の劇場版が出た時に、はい、みんなね、なんかわすごいみたいな、ここで伏線回収するかみたいなのとか、最後の終わり方がちょっと謎を持たせる終わり方で、うん、考察どうこうってあったんですけど、はい、僕は映画を全部見た時にブログに、当時ブログやってたんで、うん、書いたことがね、もう何言ってるかさっぱりわからんと、内容が全くわからないんだって書いたら、
嘘ですよねみたいなコメントが来たんですよ。いや松本さんそんなわけないですよね、冗談ですよねって、あんだけちょっと伏線張って回収してみたいな話をしたら、うん、もう全く理解できない。全然意味が分かんないですよ。だから考察をその読みたいとかっていう人の気持ちが僕全く分からないので、はい、だから自分でもやらないし、はいはい、で読みたくもないんですよ、うん、考察を読むぐらいだったら漫画本編とか読んだ方がいいんですよ、うんうん、そうか、それは分かりますね、続きを待った方がいいんですよ、はい、もうそんなところで頭を使いたくないんですよ、はい、だから開示とか頭を使うじゃないですか、うん、そうです、ああいうのは好きなんですよ、はい、うわここどういう心理戦なんだろうとか、うん、あすげえなって思うんですよ、はい、でせっかちなのもあるんです。あ確かにそれもあるかもしれない、うん、考えてるにもあったら次見ようよっていう感じもあるので、うん、だからね、ちょっと窓紛はエヴァと比べて、うん、エヴァのね、一番最初の劇場版とかがもう不評だったじゃないですか、はい、中学校ぐらいの時かな、はいはい、でめちゃくちゃ不評で、あれは伏線を回収できてない、なんだって、うん、その知り合いが言ってたんですよ、うん、ああ、なるほど、なるほど、うん、でも窓紛はちゃんと回収して、ちょっと全然意味がわからない、ね、見ました窓紛ちょっとだけ見ました。で調理は見てるわけないよね。窓マギはね、キャラクター的にもあんまりそんなピンとこないというか、うん、なるほど、ってるあ、はいはい、窓マギってほらちょっとスクエアでしょ、うん、そうそう、だから僕絵面が別になんか青木夢先生ね、そんなに好きじゃなくてね、なんかあんま見ようと思わなかった。そうなんですよ。ただストーリーはまあ面白かったなと思いました。あの人ですよね、外務の監督ですよね、監督さん、監督、脚本じゃないか、脚本、うん、なんかあの人よね、うろぶちさん、ああそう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 、あの人って言ったね。これ当時すごかったのは、うろぶちさんが魔法少女を描くってなった時にマジかってなったんですよ。ああなるほど。ほんでちょっとネタバレ含むんでね、見てない方はちょっと、うろぶちさんが描くってなって、うん、その発表の時にいや僕が描くぐらいだからすごいことになる、グロいことになると思ってる人もいるでしょうけど、そういうことはないですいうことで、予告がなかったんですよ、このアニメ。へー、予告編って普通あるじゃないですか、はい、予告ないんですよ、はいはい、だ先が読めないんですよ。で、3話でマミさんが死んじゃうんでうわ、やっぱりうろぶちここで来たかみたいになったんですよ、うんうん、ほんで、これがね、2011年に放送されたんですけど、で最終話が放送されなかったんです、はい、これなんでかというと、東日本大震災があって、はい、放送されなかったんですよ。なるほど。だから、なんかそれで後日放送するとかで、なんかバスツアーまで組まれたぐらい窓紛ってすごかったんですよ。おー、掃除ね。へー、確かそんなんやったと思うんですけど、その頃は僕見てなかったんで、まだ。あー、なるほど。後になって知ったんでね、窓紛っていう感じです。だからなんかね、ウロフジさんやっぱやってくれたなみたいな感じだったんですよ。なるほど。もうそれまで普通の魔法少女の話だったんですよ、2話ぐらいまで。あ、そうなんです。そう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 。あ、変わったの途中で。いや、変わってないです。だからそこがもうネタ振りみたいなもんですよね。ああ、普通にね、普通に、うん、自分はそんなこと書かないですよっていうネタ振りで入ってるから。すごいね、盛大だね。だから予告も出さないです。すごいね、面白いね。そう、そこはね、当時やっぱすごいなって思ったんですね。松尾田道中記。はい、ということでチャンネル登録お願いします。さよなら、グッバイ。